そしてこちらはもう一つの表題曲アムネジアのミュージックビデオ撮影現場。J-POP バラードを目指して制作したというエリーの新境地が感じられる楽曲。そのミュージックビデオにも新たな試みとしてあの人気パフォーマーが参加。このシルエット、もう誰かお分かりですよね。エリーと佐藤晴美という意外な組み合わせ。しかしこのコラボレーションがバッチリハマっているんです。ミュージックビデオ出演のオファーはエリーのこんなきっかけから。インスタに前すごい回転をしてるあの動画を上げていたんですよ。それ見た時に、あ、これこの曲で踊ってくれたらきっとすごい良くなるなと思って、今回あの実現しました。すごく僕的のなんか J-POP を作ったんですよね。なんでそれをすごい表現してくれたのめっちゃ嬉しかったです。エリーさんってすごいラップのイメージがあったので、どういう風になるんだろうって思ったんですけども、今回の楽曲を聴いた時にすごく新しい一面を自分も出せるし、まあ、自分なりに表現できたらなっていうのを最初どんな曲で踊るのと思ってたしだった。待って、私ラップそうだよ、ね、なんかヨーヨーみたいなそうだよね、そうだよ、ね、本当に、うん、そういうのがそれで苦手なの。そうだよ、ね、ヨーヨーって言ってたらその上でコンテンポラーに何すんのってことだそうだよね、なんか大丈夫かなって最初思ったんですけど、曲を聴いた時にスッて入ってきました。ああ、よかった、素敵な曲で踊りました。心はわずかに残り火を抱き、閉ざしたはずの記憶さえもあなたに触れられたら、蘇るぬくもりを一人抱きしめて、かすかな眠りで夜を越える、何度目の朝日だろう。限りなく続く孤独の群れに潜めて、あなた言う遠く叫ぶよ、一粒のローリネス闇の中で見つけた、あなたを忘れない、 This I promise you。LDH 所属女性アーティストの最新情報が分かるモバイルサイト、ライブの舞台裏オフショットをはじめ、メンバーブログ、イベントやテレビ出演のリアルタイムレポートなど、 LDH ガールズモバイルでしか見られない情報が盛りだくさん。さらにチケット先行予約やモバイル会員限定 CD、DVD ショップでの特典も見逃せない。今すぐアクセス。